こんな人まで出ちゃうんだということでですね、あの、はい、井出陽介プロですね、はい、スプーン曲げの画像ですね確かに、はい、あれすごかったですよね。あれもすごいですよね、うん、そんなことまでさせていいんだっていう、はい、一個振り切れるきっかけにもなった画像とも僕は思ってるんですけども、うん、はい、麻雀遊戯王、皆さんこんにちは、麻雀遊戯王のお時間です。私麻雀大好きアシスタントの渚です、よろしくお願いしますそしてこんにちは、最近気づいたんですけども、あのローピンやチーピンよりもシャイやペイやハクと一緒にいることの方が多いよね、イーピンくんです、よろしくお願いします。なんでかな、うん、求められてない感あ、うん、なるほど、ね、そっか、はい、シャとかペイとかがいっぱいいると、はい、まあ、端っこで揃えようみたいな感じ で、 そうなんですよ、ね、取っとかれるけど、はい、でもなんか他の真ん中のやつが集まってきたらやっぱいらないっつって、うん、うん、そうですね、うん、全部言ってくれた傷つくところをね、よくやります。それではイーピンくん、今日のテーマをお願いします。はい、今日の企画はこちらです。クイズ、麻雀打ってるの誰だアワード2018。なんじゃそりゃ、もういよいよですね、年末差し迫ってまいりましたの で、 そうです、ね、こちらのスペシャル企画をですね、やろうと思います。はい、今ですね、麻雀遊戯王といえばこちらのクイズ、麻雀打ってるの誰だということで、うん、今までたくさんのプロ雀士の方に麻雀牌以外のものを持っている画像をですね、協力して撮っていただきました。まさかこんなにたくさんの方に協力いただけるとは思ってなく、思ってみなかったですね。すごい枚数撮りましたよね。はい、はい、すごい撮りました、ありがとうございます、うん、でですね、本当にたくさんの画像を紹介してきたので、うん、1回じゃやっぱもったいないと、クイズで終わらすのはもったいないということでですね、うん、今までたまったものをまとめまして、視聴者の皆さんにアンケートを取って、どの写真どの画像が一番良いか、一番麻雀牌持ってない画像が一番いいかですね、うん、はい、の対象を決めたいと思います。なんだって、はい、もう勝手にやります、はい、プロ雀士の皆さん の、 もうそんな許可入ってないですよ、ね、はい、許可などとか関係ございません、もう画像をいただいた時点でもうそれはもうこちらでやらせていただいてますので、うん、どれが一番良かったかって対象を決めちゃおうと思います。おお、はい、これ対象になったらどうなるの？直接おめでとうを言いに行きます。やべえ急にそのプロ雀士の方のところに行っておめでとうございます、対象ですと言ってですね、うん、はい、でまあ、その、対象を取った写真を額に入れてお渡しするぐらいのことをまあまあしようかなと。お、はい、なんか渡された人はなんか突然何のことが起きたのかよく分かんない状態になりますよね。 そうですね、急に来られるし、渡される写真は麻雀牌を持ってないし何なんだって思うかもしれませんけどもビビっちゃう、はい、でもまあそれだけですね、まあ、注目をね、うん、集めた麻雀遊戯の中のですね、名物企画ですから、はい、これぐらいやっぱしたいなと思いまして、うん、はい、でこちらですね、ルールといいますか、まあ、こちらの、内容なんですけれども、はい、まず、この動画の概要欄に行っていただくとですね、うん、概要欄に特設ページに行くですね、URL がございますので、はい、そちらを、クリックしてジャンプしていただくと、うん、特設ページ、要はですね、ノミネート作品がバッとあるノミネート作品ですね、その一覧見るのがやばい、麻雀牌を全く持っていないプロ雀士の方々がざっと揃った画像がバッと出てきますのでその、その特設ページからですね、どの写真がいいかというのを、選んでください、クリックしてください、はい、投票数が一番多かったものが大賞に輝くと。おお、すごい、います、はい、みんなの一票がかかってるということですね、かかっております、はい、はい、よろしくお願いいたします、うん、はい、こちらスタッフサイド、うん、麻雀遊戯王の中での一番をやっぱ決めたいなと思いまして、うん、こちら渚賞としまして、うん、特別賞を決めたいなと思います今、はい、はい、印象に残ってる、まあ、特にイーピンクの中で印象に残ってるのはですね、はい、やっぱりこの麻雀遊戯王の中で持ってるの誰だクイズが流行るきっかけとなった木原プロのファブリーズ、ああ、そうですね、起爆剤ですよね、はい、起爆剤ですね、うん、はい、起爆剤になりましたファブリーズ、そしてあらゆるゲストのプロ雀士の方が絶対に外さなかったもの、確実に笑いを取っていた、勝又プロの焼き芋画像、焼き芋やばかった、トングですね、はい、あれね、はい、すごかったですよね、あれはすごかったですね、うん、はい、カズマダプロはですね、アラプロの時にも後ろで出たりもしたんですけども、はい、確かにアラプロのあの写真もなんかもう秀逸でしたよね、秀逸でしたね、うん、はい、なんか微妙にこう自撮りをしてるんだけど入ってないって、入ってないですね全くもって写ってないだろう、画角的にそれ入ってなくないみたいな、よかったですよね、はい、あれも面白かったな、
あとこんな人まで出ちゃうんだということでですね、井出陽介プロですね、はい、スプーン曲げの画像ですね確かに、はい、すごかったですよね。あれもすごいですよね、うん、そんなことまでさせていいんだっていう、はい、一個振り切れるきっかけにもなった画像とも僕は思ってるんですけども、うん、はい、しかもあのスプーンっていわくつきのスプーンなんですよね。そうなんです、ちゃんとは超能力者の方が曲げたスプーンをしっかり井出プロに持たせるというですね。そうなんですよ、はい、ちゃんとバックボーンもマジスプーンなんですよね。そうマジスプーンなんです、うん、はい、投げ方の中で印象に残った画像あります？同じようなことですか？はい、そうですね、結構同じような感じだと思うんですけれども、はい、ね、大井プロの、はい、なんだっけ、黒ひげありましたね。あれも私すごい好きで、今最後の一本まで入ってるんですよね。そうらしいんですよ、はい、これ最後の一本までなんか運よく一回も飛ばなかったらしいですよ。すごくないですかこれ。大井プロはそこですら強運を発揮するっていう、めちゃめちゃ強運じゃないですか。すごいですよね、はい、いやこれすごいな、はい、まあでもそんなですね、いっぱい画像がある中でですね、うん、はい、渚賞をぜひ決めていただきたいと思います。やっぱこれかな、はい、渚賞は、はい、勝俣プロの、はい、焼き芋。あ、おめでとうございます渚賞は勝俣プロの焼き芋を焼いているですね、はい、このですか、選定理由としては、はい、やっぱ軍手が似合ってるっていうところ。軍手似合ってましたね、はい、まさかこんなスーツに軍手でここまで似合う人は多分勝俣プロしかいないもうね、日本で一番スーツに軍手が似合う男、似合う男それが勝俣プロ、はい、すごいですね、だと思うっていうのと、はい、あとうち実家が農家なんですけど、はい、今ちょうどさつまいもがすごい収穫時期で、はい、なるほどめっちゃ取れたんですよ。だから今度勝俣プロに積もってもらいたいなと思って、はい、あ、そうですね、渚さんのご自宅で取れたさつまいもを勝俣プロに持ってもらって、うん、もう一回写真が撮れたらいいです。撮りたいので、ぜひ次回もお願いします、はい、勝俣プロまでよろしくお願いいたします、はい、ということでおめでとうございます。おめでとうございます、はい、さあスタッフの方ですね、渚さん賞はこちら勝俣プロですが、実際視聴者の皆さんはですね、自分がこれだと思ったものを投票していただいて、はい、もちろん勝俣プロになって、なると勝俣プロが2冠ということになります。急に2冠、急な2冠びっくりするでしょうね、2冠ですって言われてもピンときませんけど、はい、1回目はってどこで人取ったのってなっちゃう、ね、ということで、うん、これもね、皆さんの1票がですね大きく左右する可能性がございますので、はい、はい、ぜひ気に入った画像に、投票していただければと思います。はい、発表もですね、2019年になると思いますけども、うん、はい、改めて、言わせていただきますのでよろしくお願いいたします。お願いします。で、2019年ももちろんこの、クイズは、続けていきたいと思います。2019年もアワードができるようにいっぱい写真撮っていきましょうすごい、だって2018年は8月からだったから、はい、まだちょっとの期間だけど、はい、2019年1年あるんだよ。そうですよね、はい、すごい枚数になっちゃう。ほぼ全てのプロ雀士の方を網羅しようと。やばいですね、ちょっとそれで名鑑作りましょう、はい、面白いですね、プロ雀士名鑑を開いたら誰も麻雀牌持ってないって面白いですよね。じゃあこれ2019年の指針も見えたところで、はい、はい、ご投票よろしくお願いします。ということで今日はここまで、またね。失礼します。あ、すみません、あれですよ、次対局です。はい。ちょっといいですかね。はい。あ、じゃあその、はい、失礼します。実はですね、以前、はい、あれですよね、麻雀牌を持ってもらって、はい、撮影したと思うんですけど、はい、もうそれで察しました。ですね、軍手でトングを持った、はい、あの写真が、すごくですね、動画で受けまして、あんなのが、あの年間アワードを今やってるんですけど、はい、まずその MC の渚さんの特別賞っていうのがありまして、はい、それが勝俣さんに決まったので、受賞のお知らせをしに来ました。ありがとうございます。でちょっとせっかくなんで、はいはい、ちょっとそれを再現してもらいますこれちょっと再現させてもらって、再現、はい、ちょっと再現して、どんな感じで、もう忘れちゃいましたね、なんかこう、思い出したんですよ、なんかこんな感じですよ、あ、そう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 、はい、真面目な顔してたんですよね、ですよね、はい、じゃあその、ちょっと持った感じでちょっとカメラに向かって受賞したその感想をちょっと
すごく嬉しいです、ありがとうございます。で、あの今ちょうどアンケートもやってるんで、はい、もうそれがもし1位になれば、あの2冠達成ってことなんですね、はい、その時もまたあのアンケート、はい、アンケート、あ、じゃあ見てくださってる、あ、そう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 、はい、じゃあ、そうですね、あの皆さんぜひ投票よろしくお願いします。なるほど、2冠狙いたいと、はい、分かりました。今日はすいません、ありがとうございました、ありがとうございました、ありがとうございます、はい、ありがとうございます、はい、